ペレットストーブはその炎、焚き火の温かさでとても癒されますよね。でもそれだけではなく、実は近年地球環境を考えてペレットストーブを選ぶ人が増えているらしいんです。室内環境だけではなく、同時に地域や地球の環境改善にも貢献していく。ペレットストーブは古くて新しい暖房だとカタログハウスさんは言います。ではその理由をちょっと見てみましょう。戦後、住宅需要を見越して日本各地の山で植林が実施された結果、国土の約7割は森林となりました。しかしやがて価格の安い輸入木材に押されて、日本の木材が競争力を失うと、多くの森林は手入れもされずに放置されることになりました。間伐などの手入れをしない森の木は曲がったり大きな節ができたりで、もはや建築材としては使えなくなります。こうなると悪循環、どんどん不健康な森が日本中に増えてしまっています。ペレットは間伐材や森林に切り捨てられている杉やヒノキから作ることができます。ですからペレットストーブを使うということは、荒れた森を整備しながら森という大切な資源を無駄なく使うことにつながるんですね。なるほど、ペレットを使えば森がきれいになるんだ。しかも燃料のペレットは地元の森から作られる地産地消ペレットなんですって。カタログハウスさんは山を一つ購入して、そのふもとに工場を作り、森の手入れをしながらペレットを製造。関東圏の皆さんにはここからペレットをお届けするということです。もっと日本全国に協力工場があるんですか。できるだけペレットストーブを使っている地域の森から生まれたペレットを使ってほしいんですね。結構手間がかかってますね。地球にも森にも優しく、焚き火の温かさを生み出すペレットストーブソロー。SDGs の時代になって世界がようやくその思想の大切さを実感し始めた本、森の生活。その著者ヘンリー・D・ソローさんからいただいた名前に負けない地球環境に良い誠実な製品作りをお願いしますね、カタログハウスさん。はい、任せてください。お大事に。